はい、皆さん、床掃除してますか？私は全力で常にやってます。家ではもっぱらお掃除から。お前です。さあ、今日はこの2枚の雑巾を使って上半身の体幹トレーニングを行います。はい、お掃除をしていきましょう。床の掃除をするのには当然2枚の雑巾が必要ですよ。さあ、このまま手をつきます。お、ひざ立て伏せのひざ立ての状態、これでしっかりとお掃除で、反対の手で支えてお掃除です。逆回りも気持ち悪い感じしましょう。はい、反対、はい、逆回り、反対。じゃあこのまま両手で回していきます。両手で床をきれいに掃除していく。体幹を使って、そう、いいね、綺麗になるし、はい、 OK。 じゃあこのまま手を遠くに伸ばす。戻す、遠くを切れる、うん、遠くを切れる。逆も遠くを切れる、遠くを切れる。さあ挑戦、両手で、両手で、両手で、きれいになる、遠くに、回して、バカ野郎、回す、回して、まあ、いろんなとこ汚いからね、いろいろ拭いて、いろいろ拭いて、また肩を拭いてみました。さあ、ラストアイドルタイム。僕は部屋中をきれいにしたい。だから部屋中をきれいにきれいですよ。今どう？じゃあきれいにする。このね、全然ここしか入れない。え、床はきれいになるし、体はきれいになるし、そう、最高。たった雑巾2枚で素晴らしい上半身が出来上がります。今日も綺麗にして一日元気に過ごしましょう。